聞こえてますか？聞こえてる？ありがとうございます。どうも、柴犬街の東谷こと、いい犬です。今日はほんまにムカついてます。俺が知ってること全部話すから。もちろん証拠付きでね。証拠の動画を後日あげるんで、皆さんもうちょっと待ってください。今日暴露するのは、TikTok で有名なムックパパです。何個か言いたいことありますが、まず、ミントとムック。皆さん知らないと思いますが、この2匹は可愛いことを隠して TikTok してます。それはあかんやろ。どうファンの人に説明すんねん。可愛かったらみんな癒されてまうやろ。責任取れるんか。なあ。あとパパ。イケメンすぎやろ。自分バレてない思っとんか知らんけど。こっちはドッグランで知り合った、柴犬のタカヤ、トイプーのタカヤから全部聞いとんねん。ほんでなんで彼女おらへんねん。あと筋肉。どんだけ努力してんねん。全部バレてんぞ。俺の LINE の友達何人おる思てんねん。17人やぞ。17人。素数や素数。まあちゃんと自分の口で不安の方に説明するなら、僕もこれ以上言うつもりはありません。皆さんこれからもタレコミお待ちしてます。ありがとうございました。